キョロキョロ言ってんのわかる？みんな、音わかった？キュルキュル音。運転席に座ってると耳元の後ろで鳴ってるから、耳障りだよね。今回助手席側は鳴ってなかったんだけど、今回プレゼンター右側が、その音が鳴ってました。その原因、みんな知ってる？